ショップの商品すげえ高かったな。アービーを隠す。よう、彼女何してんの？ナンパか。いや、いつもみんなでいるからさ、二人で話したいと思って探していたんだ。別に自由時間まで私なんかに構わなくていいぜ。他の奴らと過ごした方が有意義だ。今はユッキーと過ごしたい。忙しいんだけどな。じゃあ、小腹が空いたから軽食買ってきてもらってもいいか？何がいい？何でもいいよ。軽食って言ったら何だろう。ことか。軽食って言ったら何？ケバブサンドとかじゃない？買ってきたよ。癖の強いもんセレクトしてきたな。まあ無駄にうめえじゃねえか。癖の強いもんセレクトしてきたな。まあ、いただくが。聞いてくださる？ええ、みんな、聞いてくれ。ああ、困ったもんだね。軽食って言ったら何？タコさん一択や。買ってきたよ。なんだこれ。タコセンというらしい。聞いたこともねえよ。まあいただくが。なんだよこれ、クソうめえじゃねえか。すげえな。食べるのに夢中になって作業がおろそかになるレベルだよ。軽食って言ったら何？乾パンではないでしょうか。買ってきたよ。非常食じゃねえか。まあいただくが。パッサパサで水なしじゃ飲み込めねえじゃねえか。軽食って言ったら何？ピザ。メインでもいけるし軽食でもいける。最強の食べ物だと思う。来たよ。なんで L サイズなんだよ。まあいただくが。熱々でチーズが垂れて集中できねえじゃねえか。でユッキーは何してんの？この電子軍人手帳でちょっと遊んでる。ゲームが入ってるの？私もやりたい。課金しまくって廃人になりたい。ねえよ。しかもそんなしょうもないことで廃人になるなよ。せめてキャンサーとの戦いに敗れてなれよ。なんだ、ないのか。じゃあどんな遊びができるの？ある程度プログラミングで制御できるんだ。
だから試せることを試してみてる最中。じゃあゲーム作って、それを電池ゲーと呼ぼう。ゲームなんて作らねえよ。簡単に言うと人工知能みたいなもんだよ。できた。すげえ。話しかけていい？話しかけていい？テンション上がりすぎだろう。でもデバッグも兼ねられるか。話しかけてみろよ。よし、お前に名前をつけてやろう。お前の名前は KETSU で、ケツ。わかりました、私はケツです。うわー、覚えちまった。どうした？なんでそんな下品な名前をつけた？いや、シリに対抗して。あれはお尻じゃねえ。いや、私も特にお尻を意識してつけたわけじゃないから安心しろ。どうだ、気に入ったか、ケツ。はい、気に入りました。よかった。よくねえ。毎回私がケツって呼ばなきゃならねえんだぜ。二文字だからめっちゃ呼びやすいじゃん。なあ、ケツ。はい。というわけで、ケツに決定。じゃあな、よろしくでございます。いやー、逃げられたユッキーを誘ってお風呂に行こうかな。あのさ、ユッキー、風呂行くか？行く行く。スタイルいいな、ユッキーは。ジロジロ見てくんじゃねえよ。二度と一緒に入らねえぞ。そんな。ちなみにしておく、絶望の跡が反省になってないからな。それにお前の方が絶対スタイルいいだろう。ルックスでも大人気だったじゃねえか。モデルみたいな写真いっぱい撮られてたろ。撮影は需要あんのかなって謎だったな。自分のカリスマ性をもっと把握してろよ。私ってそんなすごい？すげえ。よく聞こえなかった。すげえよ。こんなはずいこと言わせんなよ。やったね。ちなみにユッキーもすごいよ。もう出る。話したいと思って探していたんだ。作業中。じゃあまた軽食とやらを買ってきてやるよ。何がいい？何でもいいよ。軽食って言ったらなんだろう。
新しい軽食を教えて。ピロシキとかじゃない？買ってきたよ。毎回よくこんな珍しい食べ物見つけてくるな。相変わらず無駄にうめえじゃねえか。どんな食通とつながってやがるんだよ。定食って言ったら何？タコさん一択や。買ってきたよ。なんだこれ。タコセンというらしい。聞いたこともねえよ。まあいただくが。なんだよこれ、クソうめえじゃねえか。すげえな。食べるのに夢中になって作業がおろそかになるレベルだよ。軽食って言ったら何？乾パンではないでしょうか。買ってきたよ。非常食じゃねえか。まあいただくが。パッサパサで水なしじゃ飲み込めねえじゃねえか。新しい軽食を教えて。ハンバーガー、メインでもいけるし軽食でもいけるピザに次ぐ食べ物だと思う。買ってきたよ。ダブルどころじゃないパティの量だな。まあいただくが。この肉肉しいのが意外にうまくて集中できねえじゃねえか。で何やってんの？人工知能を触ってる。ケツを？ケツいるの？はい。うわ、その名で返事してやがるよ。大丈夫、最初はどんな名前でも違和感があるものだからさ。私こいつのことケツって呼び続けなきゃいけないのかよ。お呼びでしょうか。うわ、反応してきやがる。ケツ、東京タワーの高さは？ 332.6 メートルありましたが、今は倒壊しています。何さらっと残酷な現実を確認してんだよ。ケツ、エッフェル塔の高さは？最後の記録では324メートルでしたが、今は倒壊しています。おいおい、ケツにそんな残酷なこと答えさせるなよ。ほら、もう我が子のように愛着湧いちゃってるじゃん。大事にしなきゃ。わかねえよ。軍支給の装備品だぜ。謎も多いし、不気味だわ。そんな、不気味だなんて。そうです。私は軍支給の装備品かもしれませんが、私の感情や人格を作ったのは泉ゆき様、あなたです。あなたがいたからここに存在できるのです。作ってくれてありがとうございます。ケツってほら、こんな名前だと感動的にならないじゃん。
んなことない。お前笑ってるじゃねえか。そんなことない。もう行く。笑いこらえるの必死で逃げようとしてるじゃねえか。ケツを頑張って育成してやってくれ。じゃあな、よろしくでございます。ユッキーを誘ってお風呂に行こうかな。ユッキー、一緒にお風呂行かない？ちょうど誘おうと思ってたとこだ。やった！行こう。ガキじゃねえんだから自分で洗えよ。やだやだ、ユッキーに洗ってほしい。こっちだってやだよ、人の頭なんか洗ったことねえし。じゃあユッキーの初めて私にちょうだい。気持ち悪いこと言うな。あれ、ユッキー顔赤いよ。のぼせただけだ。こっちみんな。でもいいのかな。何がだ。ユッキーが私の頭洗ってくれなきゃもう一生頭洗わないかも。お前どんな脅迫の仕方だよ。その代わり私もユッキーの体洗うから。なんで私が頭でお前は体なんだ。ユッキーの体超めぐたいだから合法的に触ってみたい。もう二度とお前とは入らねえよ。いい湯だな。人類が勝利して戦いが終わっても、てか私は、いや何でもない。ここは天才剣士に任せてください。気合い入ってる。被験者となるか。視線をやはり置いていくのですか。よう彼女、何してんの。だからナンパか。うん、ユッキーといたいもん。なんでさ。なんでだろう、性格的な相性がいいからだと思う。そこまで言われるほど長い付き合いじゃねえじゃんか。そうかもしれないけど、なんかビビビビビって来たんだよ。こいついいやつだろうなってさ。 B が多すぎるだろ。2つぐらいが適正だろ。ほらフォローが親切だ。ツッコミだわ。よく今の言葉が親切心から来たと思えたな。え？意味としては似たようなもんじゃないか。そうか？そう言われると
そうかもしれねえけど。なんかまあ、お前のそういう天然なところは、こんな世界でもホッとさせてくれるな。できるだけ最高のパートナーでいるさ。おいおい、待て待て。31A は6人だし、セラフ部隊に関してはもっといるぞ。わかってるよ。でも、私らが最高な関係じゃなければうまくいかない。そんな気がしてるんだ。ま、関係はいいに越したことはねえけどさ。だから、もっとユッキーのこと知りたい。そうなるか。ああ、なるね。なっちゃうね。なっちゃいましたね。人類救うためか。なら仕方ねえな。おいおい話していくよ。おいおいかよ。おいおいだね。そんな一気に話せるほど簡単なもんじゃねえから。そっか、そうだよな。生まれてから約25億秒も時を刻んできてるんだもんな。おばあちゃんか。え、おばあちゃんなの？25億秒だったら80歳ぐらいだわ。私遠い目してそんな間抜けなこと言ってたのかよ。超ダッセーじゃん。超ダサかった。ルカちゃんショック。相変わらず騒がしいやつだな。わんぱくなお年頃か。で、何してたの？特にこいつをいじってるよ。もうケツ元気？元気です。その声はルカさんですね。ルカさんはどうですか？元気。今日もいい一日にしましょう。お、ユキ、私の声を登録してくれたんだな。とりあえず 31A の分は全員してみた。ちゃんと反応してくれてよかったよ。ということは私の命令も聞くってことか。なあケツ、セラフを出してみてくれ。軍施設内での取り扱いは禁じられています。出すと思ったか。背中にキャンサーが張り付いて、このままじゃ体が引き裂かれちまう。ケツ、セラフで何とかしてくれ。人命優先、バームホール展開。嘘だから。え、嘘とは？うわあ、ワームホールが開き始めてる。キャンサーなんてここにはいねえよ。キャンサーの反応がないことを確認。ワームホール閉じます。急げ急げ。ユッキー、危うく禁足事項を犯してしまうところだったな。やべえ、バレてないか。ワームホールぐらいなら大丈夫なんじゃない？アリーナ以外の場所にワームホールが生まれていたことが大問題だわ。これだけ時間が経っても警報も鳴らないんだったらセーフかもな。なんて危ない橋渡らせるんだよ。お前の声には反応しないように設定変えておくか。名付け親なのに。そうです、ルカさんを無視するように書き換えられるなんて私には耐え難いです。最悪だ、罪悪感で変えられないじゃないか。子育ては大変なものさ。でも後になってみれば全ていい思い出に変わるもんだ。お前が口出しさえしなけりゃいい子に育てる自信ぐらいあるよ。シングルマザーは大変だろう。私も別れた旦那ぐらいは頑張らせてほしい。なら金だけで結構だ。たまには子供に会えないと拗ねちゃうよ。じゃあてめえの電子軍人手帳でも AI 組んでやるよ。それはケツじゃないじゃん。勝手に名前なんてつければいいだろう。私が私の電子軍人手帳にケツという子を作ったらユッキーのケツがかわいそうだろう。だったらケツ2とでもつければいいだろう。
それでケツが拗ねたらどうする。いちいち成長を比べられ劣等感を抱くケツの身にもなってやれよ。お前の育てる AI の方が賢くなるわけないだろ。あ、そっか。ああ、もうこんなに時間経ってるじゃねえか。あ、本当だ。ユッキー、自由時間の作業してたら息詰まるでしょ。一服しない？そうだな、お茶ぐらいなら付き合うぜ。そうくなくっちゃ。日本人だらけだぞ。小腹も空いたし、ついでに何か食べるか。いいね、ハンバーガーにしようっと。私もそうすっかな。珍しい、ユッキーもハンバーガーなんてジャンキーなもの食べるなんて。フィッシュバーガーだがな。また魚？どうしてそんな魚ばかり食べるの？魚に親でも殺されたの？そんな親の敵のように食ってるように映ってんのかよ。醜くて仕方がなくて、この世の全ての魚を食い切ろうとしているようにしか見えないよ。じゃあお前は牛か豚か鳥に親を殺されたんだな。それらは美味しいからじゃん。私も美味しいからだよ。私は美味しそうに食べるじゃん。私も美味しいと思って食べてるよ。でも忌々しい顔してるよ。待て、普段の顔を気なされているだけになってきた。私そんな顔つき悪いのか。直した方がいいのかな。え、整形でいじったりしちゃうの？そこまではしねえよ。極端だな。眉間に力が入らないようにするとか、それぐらいだよ。よかった、私ユッキーの知的な顔好きだもん。最初からそう言えよ。忌々しい顔なんてしてるつもりねえよ。知的なポジションのキャラってだいたい忌々しいじゃん。知らねえよ、いいやつもいるだろ。よかった、ユッキーはいつまでもユッキーのままでいてね。老いはするからな。老いないで。無理だわ。でもこんな戦いの日々でもバカなこと言い合って青春しちゃえるのは相手がお前だからかもな。そうだな、これで戦いさえ終われば最高なんだけどな。人類が勝利して戦いが終わっても、てか私は、天才剣士に任せてください。ひゃっほーい、うん、気合い入ってる、うん、被験者となるか。視線をやはり置いていくのですか。よう彼女、何してんの。だからナンパか。ナンパ。ナンパって答えるなっつったろ。じゃあなんて答えたらいいの。まずお前の、よう彼女何してんのからおかしいんだよ。そこから正せ。よう彼女、暇なんだったら遊べるよ。ボン引きか。何それ。昔あったんだよ。なんで私もこんなくだらないこと知ってんだよ。今のもダメなの。ユッキーは欲しがりだな。お前の品位のために助言してやってんのに、なんで私の要求みたいになってんだよ。
こんなご時世なんだし、品位なんてどうでもいいじゃん。一応生き残って異性を好きになって、そいつと家庭を築くこともあり得るからな。この私が？ユッキー、冗談がきついぜ。いや、女の子なんだから一応思おうぜ。私が言うのもなんだけどさ。で、何してんの？相変わらずこいつをいじってるよ。よう、ケツ。はーい、ルカ。え？手がないのにハイタッチした？ SE です。なんで私が知らないものが用意されてんだよ。もともと入っていた音です。電子軍人手帳に今の音をいつ使うんだ。セラフで手が塞がってる時じゃない？勝利した後にハイタッチしたいじゃん。スポーツじゃねえんだからハイタッチなんかしねえよ。くっ、やめてください。私が暴力振るったみたいになってるじゃねえか。いえ、そんなつもりは。ただ言い争いを止めようとしただけです。くっって演技したろ。いえ、ルカのせいでどんどんおかしくなっていく気がするんだが。私の頭がおかしいだと？ユッキーといえども許せねえ。どうだ？ノーダメージだよ。何したつもりなんだよ。往復ビンタ。高速だったな。待て、なんで私の知らないところでお前らの打ち合わせが済んでる？打ち合わせなんてしてないよ。はい、してません。嘘だろ。ケツがすごいのか電子軍人手帳がすごいのかよくわからなくなってきたぜ。もちろんユッキーの作ったケツがすごい。いやいや、やめてください。出るんで。褒められたのは私だわ。なんでお前が照れてんだよ。そもそも照れるプログラムすら組んでないわ。今日は何して遊ぼうか、ケツ。もはや私じゃなくこいつに会いに来てるじゃねえか。そうですね。頭の中でチェスをやるのはどうですか？え、ルール知らないし。さすが私の作った AI、 レベルが違って悪いな。じゃあさ、ケツ、頭ん中でめっちゃピカピカの泥団子作りしようぜ。ケツはすでにそんな知能レベルにねえわ。わかりました。どっちが早くピカピカにできるか競争ですね。うわー、ケツ！すっげえ、ただの土だぜ。こんなのピカピカになんのかよ。想像できねえ。はい、これは想像以上に大変そうです。でも負けない。こちらこそ。できました。やったか、ケツ。いや、よーく見てごらん。ヒビが入ってるぜ。そんな自然乾燥の時間が足りなかったのさ。よし、私はこれでツルツルのピカピカと出来上がり。負けました。そんなの己のさじ加減一つなのに。素直な子。うん、なかなかいい子に育ってるじゃないか。さすがユッキーの AI だな。さすがだと思うのなら泥団子なんか作らせないでくれ。用事帰りしちまうだろう。賢くなりすぎても持て余すだろう。何？シン・ギャランドゥ。技術的得意点のことだよ。ルカ、お前それ知ってんのか？知らない。私がそんな賢そうな言葉知っていると思う？だよな。知ってるわけねえよな。
お前のそういうバカなところにはさ、なぜか毎回安心させられるな。おっと、また私のファンが増えちゃったかな。もともとファンだよ。って言わせんなよ。まあまあ落ち着きなよ。自由時間ぐらいのんびりしようぜ。一服しない？そうだな、お茶ぐらいなら付き合うぜ。そう来なくっちゃ。日本人だらけだぜ。コーヒーって大人の味だよな。そう言いながら恐ろしい量のガムシロップ入れるんだな。甘い方が美味しいじゃん。逆によく何も入れずに飲めるね。コーヒー豆の風味を堪能したいからな。マンデリンの苦味が染み入るな。ねえ、ユッキーはどんな異性が好みなの？なんだよ、いきなり。だって言ってたじゃん、生き残って異性を好きになってそいつと家庭を築くこともありえるって。ああ、言ったかもな。人類が勝利したらユッキーはどんな異性を好きになるのかなって。そもそもハッカーだぜ。マシンやプログラミングには興味あるけど、異性か、全く想像つかねえよ。だったらずっと私のパートナーでいてくれる可能性もあるってこと？お前こそ幸せな家庭築けよ。だって私も想像つかないもん。だったらユッキーといる方が楽しい。まったく物好きなやつだな。ユッキーの方はどうなのさ。は？待て待て、私もその方が楽しいって答えたら私らやべえから。何がやべえの？お前に下心はなく聞いてくれてるのは分かってるが、それだけは認められない。私といて楽しくないの？楽しいよ。なんだよ。ううん、最高。また作業中？まあな、なんかしてねえと余計なこといろいろ考えちまうしな。そりゃそうか。あんな真実を知った後だしね。そうだ、ケツはどう思う？何の話でしょう。バカ、軍の支給品に聞くことじゃねえだろ。ケツ、なんでもねえ。この数日、ユキさんが元気がないように感じています。なんかあったんかなって。さすがユッキーのケツ、心配してくれてるじゃん。かといってあの話はできねえよ。そうですか、話を聞くことぐらいしかできませんが、いつでも呼んでください。でもなんやろな、何があったんやろな。クソ気になるな。え？
マジで何も話してくれへんの？危険まま自分いなくなんとあかんの？ AI が人間みたいにモヤモヤするなよ！早く落ちろよ！しかもなんで関西弁っぽくなるんだよ！めぐみんの影響じゃない？あいつとそんな会話させてねえんだけどな。ヒント！今度は東条みたいなこと言い出してきたぞ。私らの正体？本当にヒント出すなよ！密告されて消されたいのかよ！え？ルカさんはルカさん、ユキさんはユキさんでは？さて、どうかな。はっ！まさか！なんだよ。二人して階段から転げ落ちて、今はルカさんがユキさんで、ユキさんがルカさんなんですね！なんで AI の発想がエンタメ的なんだよ。よくわかったな。そうだ、私が泉ゆきさ。この数日胸が小さくなってショックだったんだ。やめろ。それにその設定で落ち込むのはお前の方であって、私はテンション上がる側だろ。だったらもう一度階段から落ちれば解決です。なるほど、ルカちゃんよ、階段まで行くぞ。マジでやる気かよ。だってそうしないと真実を密告されて私ら消されちゃうよ。全部お前のせいなのにな。くそ、正気じゃねえぜ。ケツに見せてやらなきゃ。行くぞ、せーの。でもこれで元に戻ったぜな、ユッキー。ああ、そうだな。お役に立てたようで何よりです。ああ、これで私も元気いっぱい張り切りまくるぜ。元からそんな性格じゃねえけどな。ユッキーを誘ってお風呂に行こうかな。ユッキー、一緒にお風呂行かない？ちょうど誘おうと思ってたとこだ。やった、行こう。誰のせいでこうなったと思ってるんだよ。ルカちゃんの中だったユキちゃん？それは設定だろう。設定？設定で何？何なん？こんなところにまで出てくんなよ！男に覗かれてるわけでもなし、いいじゃん。まあ、そうだけどさ。相変わらずお前といると騒がしくていいよな。もう一回言って。二度と言わねえよ！いい湯だな。